じゃあ、それぞれですね、私、ミントワールドの運動ですね、VMware Horizon Cloud のアイドルバーチャルデスクトップというお題をいただきましたので、まあ、ちょっとですね、セッション、始めたいと思います。よろしくお願いします。まあ、今日はですね、こんな感じで、まあ、設置式とか、これ基礎知識っていうのは皆さん向けではなくて、こっち側の人向けにですね、話してくださ、はい。というのもですね、まあ、こちらの人たちが、その VMAG の皆さんに対して、こう、まあ、どういう貢献をしていくのがいいのかとか、そういう、こう、モチベーションを上げていく、もらってもらうために、お時間をいただくような感じですね。はい。で、まあ、Horizon Cloud。ABD の話をして、で、いろいろハマったっちゃハマったんですけど、まあ、あるある、あ、そうだよね、みたいな話、ちょっと見ていただきたいと思います。で、まあ、ちょっとここは温度差ですね。基礎知識の方が急に、はい、ホライズンクラウドの温度差あるんで、まあ、そのつもりで聞いていただければと思います。はい。で、自己紹介なんですけど、今日は、ちょっと、ゆとりがあるので、自己紹介させていただきます。うんのと申します。肩書きは、NVIDIA の NGCA、まあ、VX パッドみたいなやつですね。こちらを拝見しておりまして、結構 VGPU の話とか、まあ、いろいろ、させていただいております。はい。で、まあ、VMAG の登壇歴としてはですね、2020年8月に、ディープラーニング、の基盤としての VS 化環境の話をさせていただきました。で、2021年の7月ですね、これはもう大変異様なんですけれども、ホライゾンで、バロンスを倒して、来た様子をですね、配信を、して、VMAG の皆さんにご覧いただいたという、ものをですね、やりました。はい。ホライゾンでバロンスを倒して、あ、で、これ結構ですね、まあ、なんていうんですかね、実際の弊社の私の案件でもですね、役に立ってですね、ゲーム業界の引き合いとかですね、そういった時に、いや、ホライゾンだとゲームのコントロールの遅延がちょっとやばくて、みたいな話とかをしてですね、こうすればいけるみたいな話を、教えていただいたので、それをですね、まあ、あたかも自分が、見つけたかのように話すっていうのをですね、させていただいております。はい。で、あとは、セキュリティ意識が限界突破を果たしたので、まあ、VMware Horizon で、こんなセキュリティすごいでしょみたいなのもですね、でも、ご連動できました。もう自腹切っていっぱいセキュリティ製品買ってるんで、Windows Hello とか UBC とか、あとは、まあそういったものですね、使ってちゃんと Horizon 動くんだぞっていうところですね、皆さんご覧いただきました。で、この間はですね、まあ、去年の夏ですけれども、システム要件を満たさない ESXi で VGP を稼働させてしまって、パフォーマンス出なかったらごめんなさいみたいな話をですね、後藤さんにしたっていう、話ですね、うん。パフォーマンスが全然出なくて、これは何かっていうと PCI Express の、待機が足りなかったからなんだよっていう話をさせていただきました。はい。さあ、というわけで今日はですね、Horizon Cloud OnAzure Virtual Desktop ということなんですけれども、まあ、弊社のセッションとして、30分、40分、お時間をいただいておりますので、まあ、私が25分で、弊社女子チーム5分くらいなので、まあ、合計30分いただきますと。で、Horizon Cloud、聞いたことあるけどっていう、人から、まあ、Horizon Cloud あるある早く痛い人向けの、ちょっと幅広めの、方を対象とさせていただいております。ホライゾンクラウドもう使ってるって方はどれくらいしてますか？あ、ありがとうございます。さすがですね。はい、で、まあ、基礎知識の、整理をこのセッションでさせていただきます。まあ、お願いします。はい。で、今日はですね、ホライゾンクラウド構築とかじゃなくてですね、まあ、ちょっとハマったところをですね、まあ、ご紹介するような感じですね。まあ、クラウドを読めばいいんじゃないのかな、みたいな。もう、しぐみさんのブログ見れば大体わかるでしょ。もう、わざわざやる必要ねえな、っていうふうに、作ってて思いました。はい。これやってもしょうがねえな、と。はい。あと、オフレコの話もちょっとしたいです。
これはですね、序盤で、上地さんが、セッションでちょっと話をされたら、あ、これはちょっと助かるな、みたいな感じで、オフレコの話しやすくなったなと思いました。はい。基礎知識ですね。まあ、VDA の基礎知識。これはもう、VDA ってわかりますか？はい、画面転送を行うことで、まあ、通常のパソコンを使うのと変わらない感覚で、まあ、操作が維持できる、加速関係にユーザーのパソコンを集約して、まあ、セキュリティを高めていったり、まあ、いろんなリスクに備えましょうねみたいな感じですね。だから物理的なパソコンでは実現できないメリットがあって、まあ、すごくセキュリティが高いもの、これが VDA を入れるメリットなんだよと。で、社内のリソースに、つなぐ方法としては、まあ、VDI、他にも VPN というのがあるけれども、まあ、VPN と、比較して、VDI の場合は画面転送だけだから、すごいセキュアだよねと。どんなパソコンとかで、パソコン以外の、タブレットとかもいいし、まあ、ホライゾンクラウドさえあれば、ブラウザさえあれば、社内のリソース、使えていいよねっていうのが VDI のいいところなんですね。よろしいでしょうか。はい。で、VDI 導入で狙える効果、まあ、便利に基本環境、パソコンを使いたい、管理したいっていうニーズに応えるものですか。で、さらにセキュリティを高めるということで、結局のところ VDI っていうのはセキュリティと利便性を両立させるための製品なんですね、というところをですね、押さえていただきたいなと思います。で、まあ、一般的な VDI のコンポーネント構成ですけれども、手元の端末ですね。まあ、スマホであったりとか、パソコンであったりとか、そういったものがあって、そこから、ゲートウェイ、ユーザーポータル、そういったところにつないで、コネクションブローカーが、仮想デスクトップ、先ほど見てもらった、仮想化されたデスクトップ、ここに、つながっていくんだよ、というような流れですね。で、まあ、ホライゾン8、代表的な VDI 製品である、ホライゾン8、まあ、こういうコンポーネントとかあるんだけれども、まあ、こういうのがあるよというところだけちょっと押さえておいてもらえれば OK ということになります。で、今日はですね、AVD というお題をいただいてますので、まあ、クラウドの基礎知識、まあ、ここはさすがにちょっと割愛しますけど、時間前なんで、まあ、クラウドってどういうもんだっけっていうのをちょっと定義調べるとですね、まあ、ちゃんとマイクロソフトが書いていてくれてます。で、パブリッククラウドはこういうものですと。で、マイクロソフトにあるパブリッククラウド、それが Azure なんですねと。じゃあ、今日の題になっている Azure バーチャルデスクトップは何ということなんですけども、Azure 上で仮想デスクトップ、この、機能を提供してくれているものなんですと。はい。で、Windows 10、11、これを、ちゃんと使えるようにしてくれている。で、まあ、ライセンス的なんですね。観点からも、まあ、Azure、Microsoft が提供しているものなので、比較的優秀で使えるというのが、まあ、いいところですよね。で、Office も Microsoft 純正のちゃんと使えますという感じですよね。はい。で、VMware Horizon Cloud on AVD、Azure Virtual Desktop ですけども、まあ、どんな感じなのかって、まあ、使ったことがないっていう方が今回この会場では多かったので、まあこんな感じでちょっとデモ動画撮影しましたので、ちょっと見ていただきたいんですけれども、まあとあるユーザー、まあユーザー01っていう人がですね、ウェブブラウザーを介して、Horizon Cloud on AVD へ接続するという、まあ、動画です。ブラウザーを手元のパソコンに立ち上げていただいて、Azure につなぐというものです。ブラウザーでブローカーへ接続します。ユーザーポータルですね。で、接続したいデスクトップを選んでもらって、そうするとブラウザーの中で仮想デスクトップがロードされて、こんな感じで Windows が使えますっていうような感じですね。まあ、見れば、まあそうだよねっていうふうになっていただけると思うんですけども、まあ、これ確認組んで、グローバル IP 調べてみると、マイクロソフトの IP アドレスだよっていうふうに、出てるので、ちゃんと Azure で動いてますというのをですね、まあ、ここで見ていただいております。はい、っていう感じで、まあ、これが、Horizon Cloud を経由した Azure Virtual Desktop ですという感じです。いや、Horizon Cloud だと何がいいのかっていう話なんですけれども、まあ、Azure Virtual Desktop ってマイクロソフトが
ブローカーを提供してるんですが、わざわざ Horizon クラウドだと何より、いいのかというのをですね、まあ、ちょっと簡単にまとめると、マスターイメージの運用負荷、これは、ピュアな Azure Virtual Desktop よりも、運用負荷軽減が期待できる。でそれから仮想マシンの電源管理、これのユーザーインターフェース、まあ、分かりやすいものがあるので、ピュアな AVD よりも、まあ、Azure VM のコストを、より最適化できるんじゃないのかなというところと、独自の画面転送プロトコルブラストというものがあって、まあ、これを使うと、標準の、プロトコルであるリモートデスクトッププロトコル RDP よりも快適な操作が提供できますねというところですよね。あとは、まあ、その他としてですね、以前 VMAG で私紹介させていただいたワークスペース、ワンアクセス、これと連携することで、より強力な認証基盤、こういったものが提供できるんでいいですよね、という話をしております。さすがにさっきのガバメントクラウドにあったコストが減りますよねっていうのは一言一言もない。一応ですね、まあ、ここですよね。コストを最適化、安くなるとか書いてあります。最適化できるっていうのがあります。オフマイズです、オフマイズ。安くなるとは言ってない。いやー、これ、この話ちょっと後でします。はい。で、Horizon 8を Azure で使うことはできないのか。これですね、やったことある人あんまりいないと思うんですけど、私ですね、ちょっとなんか興味本位でやったことあります。一応動きました。で、マスターイメージ管理する機能全く使います。まあ、これ当たり前ですよね。ハイパーバイザーが、Horizon の場合は ESXi 前提ですし、一方で Azure の場合は Hyper-V というハイパーバイザーがベースになってますので、これはマスターイメージを管理するのは全く使えません。で、それから、ブラストが動きません。そうなんだ、みたいな感じだったんですけど、なんで動かないんだろうと思ったんですけど、まあ、サポートされるプラットフォームじゃないからってことだと思います。RDP だったら繋がるって感じでしたね。はい。メリットはありませんでした。ですね、他にもですね、ちょっといろいろやったことがあってですね、ニュータニックスの AHV で Horizon を動かしてみたりとか、シトリクスの全サーバー、シトリクスハイパーバイザーで動かしてみたりとかやってみました。全部 RDP だけですね。ブラストの使えるのは、ESXi だけでした。これはもうさっき言った通りですね。Horizon クラウドの構築方法は、もうクラウドで読んだけど、はい。で、今日から言いたい Horizon Cloud on AVDR5000。これですね、デプロイできない。これ結構あるあるだと思うんですよね。私結構ハマって、あれと思って、いろいろやってみたんですけど、なんかなかなかうまくできなくて、で、同期処理が失敗しちゃってデプロイができなかったんですね。で、まあこれよくよ、もうこれはもう毎回 VMAG に登壇するたびに話をするんですけど、もう、ちゃんとドキュメント読めと。やる前にドキュメント読めという話ですね。DNS のですね、要件を満たしてなくて、で、それで同期に失敗してたという感じが、私は、はまりました。これ、クラウドに書いておいてくださいって、牛神さんに言って。そうですね、牛神さんにちょっと言っておかないと。あれ、クラウドに書いてあったかもしれないですね。よく読めと、はい。はい。公式ドキュメントちゃんとよく読めと。公式ドキュメントなんだ。公式ドキュメント。まあ、さすがにちょっとクラウド引用するのどうかなと思ったんで、一応は、DNS とかネットワークの要件は公式のドキュメントから、引用、ここだよっていうのを書いております。で、DNS の要件に満たす設定の例、これは Azure の画面ですけれども、この部分ですね、この赤枠囲ってある部分、これが、内部の AD なんですけども、AD-DNS 兼ねている環境なので、ちゃんとカスタム DNS、Azure のネットワークが中の AD を見に行くんだよっていうような設定をですね、ここで入れております。はい。で、証明書でも怒られます。これはもう本当に毎回あるあるですよね。証明書で怒られなかったやつ、誰もいない説をですね、提唱したいんですけれども、ポットの設定時、証明書をアップロードしているはずなのにエラーが発生してしまいました。で、これはですね、証明書の要件を満たしてなかったっていうところがですね、まあ、原因だったんですけれども、
証明書の要件、まあ、書いてあります。で、ちょっと黄色でですね、マークしてあるんですけれども、一つのテンファイル、一つの証明書のファイルの中に、SSL の、中間証明書と、ルート、証明と、プライベートキー、こういったものを含んでないとダメだよということで、まあ、どういうことかというと、まあ、今回もですね、課金済みの、俺のドメインに、レコード書いて、レッツエンクリプトで証明書発行したんですけれども、証明書発行して、そのプライベートキーと、証明書のチェーンを、一つのプライベート、一つのテキストとしてまとめて、それをペン形式の証明書にしますということです。まあ、一つのですね、ワンライナーの、証明書として、まとめるということでですね、今回は解決いたしました。はい。で、これはですね、別になんかハマったとかじゃないんですけど、Azure のリソースグループがですね、勝手に作られるんですね。VMWHCS とですね、命名されたリソースグループが、まあ、自動生成されてしまうんですけれども、これはそういう仕様ですということでした。ご自身での指定はできませんということですね。はい。それが、展開した仮想デスクトップをログインして、あれと思ったのがですね、仮想デスクトップに A ドライブ、フロッピーディスクが接続されてます。令和にフロッピーかと思いましたけれども、まあ、これもですね、そういう仕様ですということです。Azure VM の Gen1 はですね、展開時にフロッピーディスクが接続されるというような仕様でございます。で、まあ、これはですね、VDI を運用されている方だったらおなじみの、回避の仕方ですけれども、どうしても気になるようであれば、グループポリシーとかで、表示化することもできますということですね。はい。で、それから、権限、ロール、これをカスタマイズできない。あれと思いましたけれども、これも、まあ、ちょっといろいろ調べたんですが、まあ、どういうことかというとですね、例えば、まあ、これは運用されている方もあるあるだと思うんですけれども、フルの権限じゃなくて、特定の VDI だけ再起動だけ、したい、させたい、オペレーターとして、そういうことをやってもらいたいよっていう場合にですね、再起動だけするとか、特定のプロセスを記録する権限だけつけたいとか、そういったニーズであると思います。で、それ、どうやってやるのかなと思って、いろいろ調べてみたんですけれども、まあ、できないというのが仕様でした。はい。検証した範囲では、調べた範囲では追加とかカスタマイズ、こういったものはできなかったなっていうのが、はい。今回の、お話でございます。で、まあ、ちょっとあるある少ないんですけども、ちょっとまとめでもないんですけど、まあ、いろいろ、弊社ではですね、ホライゾンクラウド、以外にも、その Azure に関連したですね、ストレージ製品であるとか、バックアップ製品だとかもですね、幅広くご支援しておりますので、ぜひですね、弊社に、ご相談いただきたいなというところで、はい、お話できるところは、示させていただきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。